よし、じゃあ焚き火台を作っていきましょう。から開くと、最初に引っ掛けてから開くと。よいしょ。完全にこのぐらいは焚き付け用でいいんじゃないかな。風が強いよ。なんか風貌いや諦めましょう。すごいな。結局使わなかった。はぜるねこれ。やべえ、煙がみんな言ってんじゃん。
今日はもうこれを外れるね。どんどん燃やす。全部燃えないんじゃないこれ。ちょっと危ないなこれ。いただきます。うん、うまっ。美味しいじゃん。
うわ、なんか俺でやっぱり途中で打っていかなきゃいけないね、こうやって。まあこうやってやればほら折れる、うん、こうやってやればいいの。よいしょ。なるほど、これもなかなか使いやすいよ。完成。いいんじゃない。いただきます。うまっ。
焼酎お湯割りいただきます。うまいね。うまくいかねえっす。全部入らない。そう、2つ残った。どうしよう。困ったな。気持ち悪い。気持ち悪い。水をかけます。蒸し焼きやからね。まずいんじゃないの。とりあえず参ります。乾いたかな。お、乾いた。手を切らない。乾いた。手を切らない。やっぱり大活躍でした。キコグリルは大きい木を一気に炊くのはいいけど、風に弱いよね。その点これは三方を壁で囲まれてるんで風にも強いし、置き火として安定してるんで、しかもフレームがしっかりしていて、少々重たいスキレットとか
フライパンとか乗せても平気だし、まあ非常に助かったです。あとこの防火シートは優秀でした。よいしょ。はい。で